納め覚悟のキャンプだったけど、小雨のち土砂降りの UL キャンプ、週間予報では雨じゃなかったこの日、前日予報で雨に変わった。キャンプの延期も考えたけど、キャンプ仲間の茶釜丸さんが行くというので、翌日雨が上がるならいいかと、僕も雨結構、あくまでも今夜が小雨なら。タープでのリビングのスペースを考えていたら、結構濡れてしまいました。着替えは持ってきていましたが、ずぶ濡れではなかったので、着替えずこのまま自然乾燥。まずは喉を通し小休憩、まずは茶碗蒸し。キャンプでは初めて持ってきました。僕はお湯を使って料理を作ることが多いので、これは楽勝のはず。この茶こしみたいなのは使わないと思う。パックになっているので湯煎ができて簡単。油の代わりにお湯を使って、初めての担々麺を作る。いや、温めるだけです。
ょっと水気が足りないので追加。湯で温めたから少し味が薄くなってしまった。でも辛さがまろやかになって結構うまい。茶碗蒸しは定番の味でうまかった。食事が終わった頃には日も暮れ、辺りは暗くなった。食後の一服と一杯をやっていると、雨がぽつりぽつりと降り始めてきた。まあ小雨は想定内だと思っていたけど、思った以上の本降りに僕も茶釜さんもテントに引きこもる。夜には雨は止み、翌朝は曇りの予報だったのに。朝4時に起きました。テントを叩く雨の音と遠くに響く雷の音でよく眠れませんでした。それに思った以上に蒸し暑かった。夜明けのタイムラプス撮影は諦めて早く帰ろうと思っていました。テントの中のものをすべて片付けて、朝のコーヒーを入れていると、雨が止んできたので、急いで食事を済ませ、展望台まで行ってみることにしました。今朝は粗挽きソーセージパンを持ってきた。コーヒーで流すようにパンを食べる。雨雲が暑いけど朝焼けは見られそう。1時間前が雨だったとは思う。
思えないような朝焼け。晴天より雲があった方が空がよく日に焼けている。数年後には護岸工事も終わり、この景色も変わるかもしれない。テントに戻り、ヘリとボールを片付けました。それではまた次のキャンプでお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。お構いなければ高評価、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。